どうも皆さん、こんにちは。ちょっと最近食べ過ぎちゃって2キロほど太ってしまいました。ラララランデブ、俺はデブ。クラクラ全然のーけすけじけくのーけすけです。ぷーということでね、いやはや食欲の秋と、言わんばかりにちょっと、ね、食べちゃってたね、あのね、太っちゃったんですよね。もう本当にダイエット中なのに何をやっているんでしょうか。で、今日はね、皆さんに発表があるんですけど、まあね、先日の動画とかね、あとはツイッターではね、もう言ったんですけれども、改めてご報告させていただきます。なんと、私、ケースキですね、クラッシュオブクラン、今週末ですね、世界選手権がドイツのハンブルクで開催されるんですけども、そちらの方ですね、現地ですね、私、ケースキ、ドイツに行ってね、配信いたします。よいしょ。よいしょー。ということで、今ね、画像出てると思うんですけどね、私、ケイスケと、そしてね、トップオブジャパンで予選何回か出てね、綾瀬さんと、で、いつもウェルプエイドリーグで解説をやってるジョーカーさん、そしてね、ブロガーのポンタさんと一緒にですね、ドイツのハンブルクに、今日ですね、旅立つんですよ。今日のね、夜の便にね、乗ってね、フライト時間で十何時間とか、かけてね、行くのでね、クラクラね、こちらの、新着とかの方でね、おそらくなんですけども、あ、出てますね。世界選手権まで残り3日って出てるんですけども、こちらのね、イベントの方でね、お知らせ来ると思いますので、ね、皆さんぜひとも見てください。日本からね、クイーンウォーカーズっていうね、もう、はぐれメタルの城と、GS っていうね、超強豪クランのね、混合クランがね、出ますんでね、もうめちゃくちゃ楽しみですよね。なのでね、皆さんでね、日本チームね、応援いたしましょう。はい、ということでね、お知らせをね、した後にですね、今ね、クランゲームやってきてるんですよ。で、こちらのね、クランゲームね、報酬皆さん、知ってます？先日のね、アップデートで、10月のアップデートで、なんかね、4000、いや、5000ポイントまでかな。何ポイント、までだろう。マックスの4000ポイントまで、貯めるとね、なんかね、報酬2つずつぐらいね、選択できるみたいな、そんなね、アップデートやってきたんですよ。なのでね、今回はですね、ちょっとね、タウンホール13がね、今年、やってくるかもしれないっていうことなので、マジックアイテムね、なるべくね、まだ、ゲットしてないやつとかね、あったりしたらね、そちらの方ね、ちょっとゲットしておいて、タウンホール13にね、備えたいなと思いますんでね、今日はですね、ちょっとクランゲームの方をね、やっていきながら、ね、雑談やっていきたいなと思います。はい、じゃあね、どれからやっていこうかなって思ったんですけどね、今ね、レジェンド台にいてここら辺のミッションとかね、クリアできないですよね。マルチプレイヒーロー使うことなく、ちょっとレジェンド隊できついんで、タウンホールさんもレジェンド隊でいなし、マルチプレイで一重百千万、獲得する。いやでもね、ダークエリがね、今パンパンなんで、これ多分ね、奪ってもね、獲得したことにはならないと思うんで、ね、夜村かな、大工の拠点の方をね、ちょっとね、やっていきながら、雑談ね、していきたいなと思うんですけども、いや、やっぱりさ、世界選手権、ほんと、楽しみですよね。昨日の配信で、クイーンウォーカーズの、世界選手権に行くクイーンウォーカーズの、ユタとかと、話したんですけども、やっぱりね、配置とかもね、やっぱり、ね、めちゃくちゃね、頑張って作ったって言ってましたからね。で、やっぱりね、ポイント、どうしようかな、これ。ちょっと、ガゴとかで、軽くカットしていきながら、まあ、ポン。ダクネガゴでやってみましょうか。ダクネをね、選択したんで、ダクネガゴを選択したんで、こっからガーゴイルを展開していって、で、こっからね、星につけよう。狙っていきたいですね。で、からの、そしたらね、ちょっと、やばいやばい、そうだ、ラバランチャー、そうだ、ラバランチャーやべえ、ダクネ死ぬ、ダクネ死ぬ、やばいぞ、逃げて逃げて。ね、ラバランチャーがね、もっと嫌なんで、ダクネがね、すぐ死ぬんですよ。なので、なるべく、バトルマシンでラバランチャーのターゲットを取ってあげながら、しっかりとね、ここからね、星2付けを攻めていきたいですね。これ前回までは多分ね、伸びないと思うので、まあいいや、星1は獲得したんで、星2はいけるかな、これ。あー、バトルマシン落ちちゃった。あ、でも星2取れた。いいよいいよ、ダクネガゴ。一応ラバランチャーのターゲットをバトルマシンで取ってあげれば、意外と進みますね。意外と進んでって、あれ、これ結構悪くないぞ。そして結構悪くないぞ。まだダクネもあと2体残ってるんで、結構進行していってくれてるんで、で、あれ前回いける？ダクネガゴで前回ワンチャンあるぞ、これ。で、ラバランちゃんも、フェショったんで。あれ前回いきなり、いきなり、いきなり前回取っちゃってミッション達成しちゃった。で、何の話でしたっけ？あ、そうだ、クイーンウォーカーズのね、ユタとかね、エレントの話なんですけど、やっぱりね、配置についてね、いろいろね、話してて、研究してって、何気にね、どういったらね、強い配置作れるかって話聞いたらね、もう、配置作ってたら、もう明らかにこの戦術来るだろう、みたいな、配置で、戦術をね、誘って、で、かつ、トラップとかテスラで、
こう、はめていくっていうね、そういうね、配置とかね、の方がね、結構刺さりやすいっていうね、今の環境ね、言ってましたね。なので、世界選手権予選とかでも、結構ね、そういった配置で防衛してたりっていうね、前回はね、防いでたりっていうのがね、場面が見えたんで、結構ね、そういう配置とかね、結構強いんじゃないかなっていう話はね、してましたね。はい、いきなり前回取ってしまって、チャレンジクリアしたんでね、ちょっとクランゲームの方ですね、次のミッション。ね、探していきましょう。次のミッション的には、そうだな、バーサス戦で250個。これは結構きついな。マルチプレイで150個の建物、建物を破壊する。ちょっと、これもきついな。マルチプレイで通算レベル100、100レベル相当のヒーローを倒す。あ、これは美味しい。これは美味しいんで、今度は続いてね、マルチバトルの方、やっていきましょう。編成はね、いつもやってる。こちらロイヤルバット編成でやっていきたいなと思いますんで、行きましょう。編成的に、ロックボマー次で作ってるな。ウォールバスターに選択してって、からの、レッツゴー行きましょう。ちなみに、世界選手権ではね、ロイヤルゴーストはね、使えないんでね、皆さんね、注意が必要です。これはね、皆さん注意が必要ですっていうか、そうか、みんな別に世界選手権出るわけじゃないか。これはね、はいはいはい、もうちょいよ。で、バワキンちょっと処理していこう。2体で確か処理できるんだよね。で、これで削ってって、で、しっかりだね。あとはビズ島も削っていきたいんですけど、まあ、ここら辺とか削っていかなくていいかな。で、リックスケルトンがちょっと、やらしいだったんだけど、で、これである程度、中の方まで削ってって、で、サイドカットとかで、も、使っていきましょう。で、今回、幸いなのがシングルインフェなんですよね。シングルインフェなんで、こっからね、リックスキルトン嫌だな。リックスキルトン嫌なんだけど、まあ、こっからしっかりと、壁の中の施設とかもカットしていって、で、ビズ島とかも削っていって、で、もう反れないようにしていきましょう。反れないように削っていってもらって、で、こっち方向も、ウォーデン像、で、あとは、アーチャータワーとかも削っていって、ギガテスラまでの道を決定作っていきます。で、ここまで削っていったら、あとはアイスゴーレム2体のウォールバスター、で、ウォーデン、アチャクイ、ババキンの順で出していきます。で、ちょっと待ってよ。援軍が嫌だな。援軍が、なかなかファンキーな援軍が出てきちゃってるんだけど。で、ここで、しっかりとね、ロイヤルゴーストを当てていって、ギガテスラね、削っていきましょう。で、ここでさ、ここで、レイジョンも使っちゃってて、ウォールバスターどうなって、で、ウォーしてって、で、もうフィスト発動してって、で、ウォールバスターを延命させていきます。で、なるべくね、ウィズ島とかもなるべく削ってほしいんだけど、どうだ？こっからしっかりと、削ってってもらって、どうだ？結構、シングルインフェも削った。オッケー。で、ビズ島に関してはね、これきついな。ビズ島、あと2つ。削ってほしいんだけど。ビズ島。でも、アチャクイが、ここからもう、展開していけると思うんで、ビズ島をね、折るような、そんな道をね、作れてるので、こっからしっかりと、公務員の呪文を落としていっての、これはもう前回待ったなしですね。いけますね。で、ビズ島も削っちゃったね。はい、はい、はい。レジェンド隊、華麗に、前回を取る男。もう、フリーザー待っちゃってんで、もうここら辺で適当に落としていきましょう。ここら辺適当に、あ、大砲意味ね。意味ない削りになっちゃったんだけど。で、これであとはロイヤルゴーストを周りから展開していけば、あれよ、あれよの全開で、はい、もう簡単ですよね。簡単ですわ。これでね、全開取っていきました。あ、そう。あとね、世界大会の配信ね、注意が必要なのは、1試合ね、BO2 なんですって。で、BO2 なんだけども、前日、25日から配信始まるんだけど、24日に、前日にね、BO2 の、2試合やって獲得した星の合計が多いチームが勝利ってなるんだけど、24日に1試合目もやっちゃうんですって、配信外で。で、25日、2試合目を、その配信で、やるっていう感じで。で、配信が終わったら、次の日、準決勝ですよね。準決勝も BO2、2試合やるんですけど、その、BO2 の1試合目を、また25日の、前日ですね、配信外でやって、で、2試合目を準決勝でやって、で、そして決勝で BO3、3試合やるっていう流れなんで、結局、決勝戦まで1試合、各チーム1試合ずつしか、配信されないっていう、そういうね、配信スケジュールらしいですよ。はい、クランゲームどんどんクリアしちゃってんな。早くね。めちゃくちゃ早いんだけど。じゃあ待って、続き。あ、レジェンドプレイヤーから星2を獲得する。いや、いいですね、これ。で、じゃあそしたら訓練しておいて。で、援軍をね、ちょっとね、新鮮待っておきましょう。いや、本当にね、だから、俺ね、全部配信、全試合配信すると思ってたんですよ。そしたらね、
と思う。1試合ずつしか配信されないっていう、あのまさかのね短い配信スケジュールだったんでびっくりしましたね。で現地時間の朝9時あたりで放送されるんで、日本時間の夕方の4時あたりからね、5時あたりからね配信されると思うんで、ね、皆さんぜひとも見てください。いやーだからねクイーンウォーカーズにはねぜひとも決勝までこう勝ち残ってでねいっぱいね試合ねこう映してほしいですよね。やっぱり日本人が活躍してる場面をねやっぱ見たいなって思いますからね。こうやってフリーズを使ってって、で、ボールバスターに関しては、ちょっと、ロックボマー、削っておいて、次の、あれですね、あれを待っておきましょう。突破兵器をね。で、もういいや、ちょっとエメポチしてって、じゃあ次のミッション、次のミッションのレジェンドプレイヤーから星2を獲得するってやつをね、ちょっと達成しましょう。では、いきますよ。こっから続いてのアタック、レジェンドアタック、参ります。前回を取るところ。いやー待って、ギガテスラ外側、マルチインフレがちょっと嫌なんす、なので、ちょっとアロー型チックの配置最近多いですよね。アロー型チックの配置が最近多いなって思うんですけど、こういったね、配置とかもどういったのが出てくるのか楽しみですよね。ポンポンつって、ポンポンスポポンつって出してって、で、ビズトをね、削っていきましょう。で、ここから中の、うわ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 、これはちょっと嫌だな。これはちょっとバネトラップもあって、リックスケルトンも出てきて少し嫌な配置にはなってますね。でこっから周りの外周施設を削ってって、である程度削れたら2層目の施設とかも削っていかないと多分ねこれねユニットたち添えちゃうと思うんですよね。でもギガテスラに関してはもう巨爆も踏んだんで大丈夫でしょ。 OK、 バネトラップない、バネトラップもないんで、こっからアーチャータワーも削って、で、ビズトを削ってって、ビズトをビズト削ってって、どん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 削ってってもらいましょう。で、あとは大砲、ウィズ島に対して削っていけば、あとはもうこれで道筋ができたんで、で、ここからアイスゴーレムぶっぱの、で、突破兵器入れていきます。で、ボーデンゾをつけてっての、さあ、で、ここからもう、ポイズンかけていって、相手の援軍を払っていきましょう。で、これでさ、どんどんギガテスラをしっかりと固めていって、で、どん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 、もう壁の中の施設も削っちゃってるんで、しっかりと中入っていくよね。入っていって、敵の防衛援軍の、敵の防衛援軍の、待って、さらに。ちょっと一回レイジ使ってって、もう帽子、ウォールバスターがやばいんで、一旦、ピキン、エタナルトーブ使っていきましょう。で、アチャクイデとかでしっかりと中入って、マルチインフレを削ってくれればワンチャンあるんですよね。いいよいいよ、しっかりと、いい感じに中入ってる。いい感じに中入ってって、どうだこれ。もうちょっとたまらず、ちょっとウォーしてって、しっかりとマルチインフレを2本折っていくの。よしよし、流れろ。アチャクイ下の方に。アチャクイ下行って、アチャクイ下行って、下のそっちじゃない。そっちじゃない。まあいいや、でも、こっからフリーズを落としていきながらの、コウモリ、ブッパでやっていけば、マルチインフェもしっかりと削っていってくれると思うんで、こっからもう、攻撃速度の速い、クロスボウとかも、ちょっとコウモリが散っちゃってるのがちょっと嫌だな。コウモリたちが散っちゃってるのが少し嫌なんですけど、ここからさ、最後、フリーズを使っていって、で、コウモリたちを、延命させていって、で、周りの外周施設を削っていけばワンチャンあるんじゃないか。さあどうだ、アジャ君まだ残ってる。で、ボーデンゾを削って、ボーデンゾを削っていって、オッケー、いいよいいよ。で、これであとは、マルチインフェを削っていけば、あるぞあるぞ。これまた全開で、いけるいける。で、さらに、エリクサーポンプに対しても当てていけば、さあ、これで2連続全開で。全開取れすぎちゃって笑っちゃうよ。で、これでミッション達成で、はい、オッケー。これでもうミッション達成しちゃって、もう毎回全部ミッション達成してない。で、ミッション達成しちゃった。で、さらにポイントが溜まって、この短時間で1300ポイントも溜まってる。やーばい。めちゃくちゃポイント稼ぎすぎま。で、あとはね、じゃあね、マルチプレイ、1時間で150個建物破壊するって結構きつくね。きついと思うんで、いや、一旦、もうロイヤルゴーストまた、こう設定してって、きついな。まあ、ミッション的には、まあ、建物150個破壊するでいっか。150個、破壊するを選択してって、で、援軍ももらっていって、じゃあ、最後のね、ミッションね、まあ、ちょっと、攻めですね、やっていって、終了したいなと思います。はい、じゃあ、ラストアタック、行きましょう。これはね、ギガテスラ中に入っちゃってるパティーンだ。これは若干、嫌の嫌なんですけど、まあ、でも、とりあえず、ギガテ、テスラに対してはもうヒーローパート当てていきましょう。で、ここからね、しっかりと、マルチインフェに対して当たっていくような、そんな狙いでいきます。なので、ここら辺とかも丁寧にカットしていきながら、マルチインフェをね、優先的にこう向かっていくような、そんなルート作りをね、心がけていきましょう。で、これである程度削れたんで、
で、エリクサーポンプで、いいかな。で、金庫も削っちゃって、あーちょっと援軍出てきちゃった、援軍出てきちゃったんだけど、まあいいや、ポンポンポンつって当てていって、でも結構消費させられてんな、結構消費させられてるのが少し嫌なんですけど、どうだ、これ削り切れるか。削り切ってちょっとマルチインフィに対してオッケー当たっていくね。でオッケー、マルチインフィは折れたんで、ここからしっかりと削ってって、あーちょっと2体無駄にした、2体無駄にしたんだけど、でこれでちゃんと削っていって、ターンと削ってって、で、アーチャータワーとかに対しても、ね、で、ある程度もう時間かけていい、時間かけていい、ある程度時間かけて、しっかりと削っていって、で、アイスゴーレム、で、からのウォールバスター、で、ウォーデン、アチャクイ、で、ババキンを当てていけば、もうこっからね、もう敵になるような、そんなね、区画はもうないと思うんで、ここはいかにウォールバスターを英明できるかの勝負になってくると思います。なので、ここからしっかりとウォールバスター、しっかりと、いいよいいよいいよ、ちゃんと壁を開けてって、しっかりと、はい、なるはやで、早めに、ちょっと、ライトニングドラゴンを始末してってくれて、オッケー、ナイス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 。で、そしたらね、こっからね、壁を開けてってもらって、で、そろそろババキン、あれ、ババキンはどこ行った？ババキンはいるね。ババキンはいるんで、こっから、ババキンアイアンフィスト発動して、いきなりピッキンしてって、で、巨爆からババ、コババたちを、コババ全然守れてなかったんだけど、守っていけば、さあ、しっかりとこっから、アチャクイ、しっかりとギガテスラも追っていって、よし、じゃあそしたらね、もう、こっからコウモリの呪文でしょってって、でさあ行こう。でこっから、あ、いい感じにババキンがしっかりとターゲを取ってくれるか、どうだ、よし、とりあえずウィズ島は固めていって、でウィズ島も固めていけば OK、 もうあとはもう回収よ、あとはもう回収で前回待ったなしの感じでいきましょう。でもうまだ時間も全然あるんで、しっかりと削ってってもらえばちゃんとこっから、はい、え、何連続前回取ってる、2、3連続前回取ってるよね、もう。すでに。強くね。トロ上げ放題。トロ上げ放題フェア開催中ですよ。で、施設もね、タウンホール12の施設って何個あったんだっけ？タウンホール12なのに。で、あ、95個なんだ。95個なんで、じゃあ、あともう一回やっていきましょうか。はい。じゃあね、本日ラストアタックやっていきましょう。いやー、あともうちょいでミッションはね、完成なんでね。で、もうね、みんなね、もう見てわかるでしょ、もうサクサク全開取れちゃうんだよね、この編成。いや、ほんとに、バーやい。やいばーよ。やいばすぎるよ。で、これもね、ポンポンつって削ってって、ギガテスラまでの、道筋はね、もう普通に、ロイヤルゴーストで削っちゃって、で、どんどん、やっつけていきます。で、そうだね、弊社、金山削って、で、ある程度もボムタワーに対しても、削っていっちゃって、ここら辺もアーチャータワー、ウィズトとかも後々嫌になってくると思うんで、で、大砲に対して当てていって、カットをね、行っていきましょう。で、まだまだ、ロイヤルゴーストはね、いるんで、こっからしっかりと削っていって、で、大工小屋あたりも削ってくれたら嬉しいかなっていう感じ。で、ウィズトとかも削って、で、12時方向、シングルインフィに対して、もう一体当てとくかついでに、保険で当てていって、あー、大砲とかに対しても、あー、バネトラップで飛ばされた。バネトラップで飛ばされちゃったんだけど、これで、あー、巨大爆弾ちょっと嫌。巨大爆弾ちょっと嫌。で、あらかたもういけたんで、ここからね、ロイヤルゴースト出してって、これも削っておかないと、ちょっとやばいっすね。やばいんで、アチャクイが添えてしまう可能性があるので、ここからしっかりと、ボーデンもつけていって、で、ポイズンをしっかりと落としていきましょう。で、アチャクイを入れていく、流れはできてます。さあ、ここから、しっかりと、相手のドラゴンの攻撃速度を落としつつ、しっかりと、ちょっとね、ちょっとやばいんで、ピキ、あー待って、ウォールバスにかかってない。ウォールバスにかかってない。無意味なピキになってしまった。ちょっとどうだ、これ。で、ここからもういいや。ちょっと、レイジを作っていって、で、アチャック、もうちょっとボワキンで、シングルインフェのタゲ取り用で、打っていきます。で、イーグル砲早く掘ろう。イーグル砲早くって。で、あー、そう、ギガテスラ忘れてた。ギガテスラに対して、これ間に合うか、これ。これ間に合わない臭いぞ。ちょっと、一旦、待って。ちょっと、よし。削っていったんで、あとはそうだね、こっから、ギガテスラ区画、あ、やっぱ間に合わないよね。そうだよね、間に合わないよね、これ。で、アチャク打ってって、オッケー。で、ここからの、しっかりと、こっからコウムネを打っていけば、間に合うかどうだ。アチャクが結構いい感じに仕事してくれてるんで、問題はウィズ島ですね。ウィズ島はしっかりとフリーズで固めていけば、コウモリの数ね、これだけだと足りるのかな。ちょっと不安だな。でも、コウモリまだ残ってる。まだまだ残ってるんで、こっからしっかりと、クロスボウを、火力の高いクロスボウを固めていって、で、ウィズ島を固めていって、いけば、さあ、ここから、もうちょい、削れ、頼む、オッケー、間に合ったんで、さあ、ここから、グランジョーとかに対して、しっかりと落としていって、
でもうフリーズも、固めていって、で削っていけば各所を散らして削っていって折っていただければ OK。 間に合う、間に合うか。あ、待って、速射のアーチャータワー残ってんな。速射のアーチャータワーもいるんで、ちょっと待って待って、どうしようどうしよう、落ち着いていこう、落ち着いていこう。これどう、あ、待って、クラン城、クラン城が残ってる。 OK、 削れる削れる、間に合うか。どうだ、最後の一体は、最後の一体、ちょっとクラン城に向かえ。間に合い、時間との勝負だこれ。行け、頼む。ここから、あ、で待って、ガー、この辺、ここに投げてガーゴ変にトラップ起動させるんだよ。起動させ、3連続全、もう何回全開取ってんだよっていう。レベルで、オッケー。で、これで、さあ、星、スターボーナスが達成して、で、ミッションもクリアして、あっという間にもう1500ポイント。ほんと、2、30分でもう、1500ポイントまで達成できちゃってるんで、もうぬるゲーっすね。はい。ということでね、今日はですね、ドイツですね、世界選手権、クラカン世界選手権が行われるドイツのハンブルクにね、今日から旅立つよーっていう動画と、あとはね、クランゲーム動画出していきました。いや、本当に一瞬にして、ね、もう、クランゲームのポイント1500ポイント、本当に、ね、動画撮影時間20分ぐらいで、撮れちゃってるんでね、本当にね、サクサク、ポイント溜まりますね、今のクランゲーム。なのでね、皆さんもね、クランゲームね、これね、フルスコアまで貯めると、報酬ね、複数選択できるようになるみたいなのでね、皆さんぜひともクランゲーム頑張ってみてください。で、これからもね、毎日ですね、ドイツで行ってる限りはですね、ドイツ行ってる時にね、多分、毎日動画投稿できるとは思いますけれどもね、ちゃんとね、動画投稿していきますんで、まだチャンネル登録してないよーって方がいましたら、ぜひとも登録、お願いいたします。で、この動画面白かったためになったなって思ったら、グッドボタンやコメント。で、最後におすすめ動画も貼っておきますので、そちらの方もぜひぜひご覧ください。はい、それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。